皆さんこんにちは。舞台ピオピオールの番章運命の白百合、レオカバニス役のハルトです。まず僕ですね、2.5 っていう舞台が初めてなので、率直になんか嬉しいなっていう感じです。どういう風な舞台になるかっていうのと、どういうことが経験できるのか、どういう世界を作れるのかっていうのがすごく楽しみです。やっぱりこうキャラクターがありますので、こう愛される、原作があるわけじゃないですか、ね、やっぱりなので、こう皆さんのこうイメージしている世界観とかを壊さないように僕は演じれればなと思います。そうですね、レオカバニスはやっぱりこう真面目なところもあり、でも元気なところもあり、お人よしっていうことなんですけど、何にせよやっぱ外見がすごく可愛らしくて、目が大きいということなので、ちょっと僕自身目が小さいところもあるんですが、そこは頑張って目を開きたいと思います。はい、見た目はこんな感じなんですけども、レオさん、すごい真面目で可愛いところもあるので、こうなんか自分の中でそういうレオの可愛い部分を出すっていうのが、演じてちょっと見出す楽しみっていうのがあるのかなって思います。舞台ピオピオールの晩鐘運命の白百合、2019年10月23日よりシアターサンモールにて上演いたします。皆さんお楽しみに。ご来場お待ちしてます。